こんにちは。武器屋の店主のフランです。チャッス。私は勇者のユウちゃんだよ。ちょっと、いきなり出落ち感があるのだけど。どう？ 2B くらい強そうでしょ？目隠しはともかく、手に持ってる武器がやばいわ。ザチコラで 2B コスにしようと目隠しをしたら、なぜか大沼薄いになってしまったよ。あるあるだよね。多分、ないと思うわ。そうかな。さて、今回は、幕末の武器について解説していきます。江戸時代末期の武器か。江戸時代から明治時代へ移りゆく、激動の時代に使用された武器を紹介します。にしても、最新の戦闘ドローンや燃料気化爆弾の動画をやってたと思ったら、いきなり幕末とはね。ドローンや燃料気化爆弾は、緊急で作った動画でした。今回からマイペースにやっていきますかね。そういうことだ。さて、幕末の武器ですが、全部を一気に紹介するのは無理なので、小銃に絞って紹介します。小銃ね。幕末の日本では、どのくらいのレベルの小銃が使われていたのか。まずは江戸時代後期の武器の事情について説明していきましょう。戦国時代から江戸時代にかけて使用された小銃といえば、言わずと知れた火縄銃ですね。火縄銃は全国に普及しており、どの藩も所持していた武器です。しかし、幕末の戊辰戦争では、少数が使用されたに過ぎません。戊辰戦争では、すでに火縄銃が時代遅れだったの？もう時代遅れでした。江戸時代の1840年代には、ヨーロッパ製の銃を使用し始めていたのです。あ、そうなんだね。てっきり、幕末でも火縄銃が第一線で活躍していたのかと思ってた。江戸時代の後半、1800年代の初頭、日本の武器の近代化を進めた人物がいます。それが、高島秋帆という人物で、長崎の出島で役人をしていました。皆さんがご存知の通り、出島は外国との接点がある唯一の場所でした。高島秋帆は、日本と世界の武器のレベル差を知って、愕然としたのです。おう、なるほど。危機感を感じたんだね。そうね。高島は幕府に対し、武器の近代化を進言します。この進言は受け入れられ、幕府はゲベール銃という外国製の武器を標準化させる動きを見せます。幕府って、頭固そうなイメージだけど、意外と素直に受け入れたのか。しかし、伝統の火縄銃を捨てて、外国製の銃を使うとはけしからん。そう考えている幕府鉄砲方が大反発し、高島を失脚させるため、罠にかけます。えい、これだから古い地球人は。結果、高島秋帆が投獄されてしまいます。外国文化の影響で、地方の藩が軍事力を持つことを嫌った幕府の考えにもかなっていたわけですね。これで近代化の道が閉ざされると？いいえ、ペリーの来航によって高島は解放されました。ペリーに開国を迫られた幕府は、鎖国なんてやってる場合じゃないと悟ります。外国に攻め込まれたら、幕府の軍事力ではかなわないことに気づいたのです。さすがの幕府も軍事力の差を痛感したんだね。釈放された高島秋帆は、再度、武器の近代化を幕府に進言します。ペリーが来たのが1853年で、そこから本格的に武器の近代化が始まります。幕府とそれぞれの藩で、外国製ライフルによる砲術が一般化するのです。じゃあもう、幕末では近代的な小銃が主力武器になっていたのか。そうね。でも、反発する人もたくさんいました。江戸時代後期、最初に一般的となった武器がゲベール銃ですね。高島秋帆が初めて日本に輸入し、その後、戊辰戦争が起こるまで一般的な銃となります。ゲベールってどういう意味なんだ？ゲベールとは、オランダ語でライフルのことです。ドイツ語ではゲベーアのことね。ゲベールは、ヨーロッパですでに旧式となっていたマスケットです。おう、マスケットか。マスケットですので、ライフルではなく、滑降銃です。滑降銃はかっこいい。中心の内部に溝が掘られていない、ただの鉄の筒だ。そうです。火縄銃も滑降銃ですね。ですので、ゲベールは火縄銃と比べて、威力も射程もそれほど変わりません。弾込めのやり方も同じで、銃口から火薬と弾丸を入れて、削錠という棒でつついて弾込めします。前奏式、マズルローダーってやつだな。火縄銃と何が違うかというと、点火方式でした。火打ち石によるフリントロック、もしくは雷管式です。火縄銃よりも素早い操作が可能ってわけだね。長い火縄を持ち歩く必要もない。そうね。フリントロックは、火打ち石をこすって火花で点火します。雷管は、パーカッションキャップとも言いますが、1800年の初頭に発明された点火方式です。
撃鉄で叩くだけで着火できる薬品を使って銃を発射します。雨が降っていても点火できるのが特徴で、現代でも使われている技術ですね。金属薬莢が主流になる前の方式だね。1850年を過ぎると、西洋では銃身の内部に溝を掘った洗浄銃が主流になります。不要となった旧時代のゲベールは、日本にたくさん入ってきました。なるほど、そういう事情があったのか。ゲベールはそれほど複雑な構造ではなく、日本国内でも生産するようになります。1860年代には、国産品のゲベールが普通に出回るようになるのです。自作できるようになるのか。じゃあ、戊辰戦争では普通に使われるってことか？そうね。でも、戊辰戦争の時代になると、ゲベールも時代遅れでした。ゲベールと同時期に入ってきたのが、前槍式のライフルです。ヤクトビュクスと呼ばれた、オランダ製の銃です。ヤクトビュクス？そんなのがあったのか。まだミニエージュが登場する前のライフルです。ヤクトビュクスがどんなライフルなのか、詳しいことはわからないのですが、おそらくイギリスのベイカーライフルのような銃ではないかと想像します。ベイカーライフルってなんだ？ヤクトビュクスもベイカーライフルも、基本的にゲベールと変わりません。違うのは、銃身の内部に螺旋状の溝が掘ってあるところですね。ライフリングが掘ってある銃か。つまり、普通のライフルってわけだね。そうです。溝が掘ってない火縄銃のような格好銃と比べ、段違いの性能を持っています。攻撃力は一級品で、マスケットや火縄銃とは比べ物になりません。火縄銃の3倍以上の射程があり、威力も半端ないです。これは強い。しかし、弱点もあります。ヤクトビュクスも、銃口から弾と火薬を棒でつついて装填するタイプです。銃身にライフリングがあると、弾がきつくて入りにくく、装填に時間がかかります。弾をつついても、なかなか奥まで入らないということだな。ヤクトビュクスのようなライフルは、装填時間が長すぎるので、戦闘で使用した国は多くはありません。基本的に、猟銃として使用されていました。動物相手なら、焦って弾込めする必要もないか。歴史的に見ると、ヤクトビュクスのような前槍式ライフルが、戦いで活躍した例はあります。アメリカのケンタッキーライフル、イギリスのベイカーライフルが有名です。ケンタッキーはアメリカ独立戦争で活躍し、ベイカーはナポレオン戦争などで活躍しました。しかし、マスケットにとって変わるほどではなく、やはり装填時間の長さが敬遠されましたね。ヤクトビュクスも高島秋帆によって輸入されました。1860年代になると、新たな武器が日本に入ってきます。それがミニエージュですね。ついにミニエージュが来てしまったのか。ミニエージュも銃身に溝を試乗されたライフルです。戊辰戦争では第一線で活躍する主力武器になりました。ミニエージュはこれまでの銃を凌駕する性能を持った銃でした。投稿主の中では歴史を変えたすごい武器の一つにランクインしています。アメリカ南北戦争で最悪の死者数を出した原因になった銃がこいつだ。ミニエージュ自体は南北戦争よりも前のクリミア戦争でも使用されています。1853年にイギリスが製造した P1853 エンフィールドが無双しました。その後の南北戦争でもミニエージュが活躍し、その恐るべき殺傷力で名を知られることになります。そのミニエージュが戊辰戦争で使われるわけか。戊辰戦争が始まるのが1868年のことですが、ちょうど1865年にアメリカ南北戦争が終わります。戦いが終わって余剰となったミニエージュが日本に流れてきたわけですね。まるで狙ったかのようなタイミングだな。日本にはたくさんの種類のミニエージュが入ってきました。オランダ、フランス、ベルギー、イギリス、アメリカ、オーストリアなどです。それぞれ口径が違うのでめちゃくちゃでした。それって弾の大きさが全部違うってことだよね。めちゃくちゃすぎないか。そうです。戊辰戦争では口径の複雑さから平坦に苦労したと言いますね。ただ、イギリスのエンフィールドが一番たくさん使われていました。幕末ではエンフィール銃、トバミニエーと呼ばれていたそうですよ。なんすかトバって。エンフィールドにはタワーという文字が刻印されており、これをオランダ語読みしてトバと読みました。で、トバになりました。よろしくみたいなものか。そうね。輸入されたエンフィールドのうち、最も多く使用されたのが B1861 というモデルです。照射が1250ヤード、1143メートルまでついております。1000メートル射撃が可能だと。1000メートルはさすがに現実的ではありません。
しかし、南北戦争で使用されたエンフィールドは400メートルの距離でも当てていたというので、相当な性能を持っていますね。火縄銃の有効射程がだいたい90メートルと言われているから、やばい性能だね。エンフィールドのようなミニ鋭銃も、銃口から弾込めする転送式です。しかし、ライフリングがあるにもかかわらず、簡単に弾込めできる構造になっています。装填速度を格段に高めたライフルですね。詳しく知りたい人は、以前に作ったミニ鋭銃の解説動画を見るといい。エンフィールドを改造したスナイドル銃というものがありました。この銃は数が少なく、戊辰戦争で使用されたのは5000丁ほどだと言われています。5000丁って、そんなに少ないのかな？結構多い気がするぞ。戊辰戦争が終わった後に回収された軍用銃が18万丁ということなので、5000はだいぶ少ないですね。回収された銃だけで18万丁もあったのか。戊辰戦争は相当な銃撃戦が展開されたと思えるな。そうなりますね。飛天御剣流とかガトツとかで戦って勝てるのか。あの人たちは銃弾どころかアームストロング砲を使っても倒せません。さすが飛天御剣スタイル。スナイドル銃はエンフィールドの弾込めを後ろから装填できるように改造したものです。高層式で金属薬莢の弾薬を使用した銃ですね。金属薬莢だったのか。これまでに紹介したゲベールやミニ鋭銃は紙薬莢です。弾と火薬を紙で包んだ弾薬でした。戊辰戦争の後期になると、そのような金属薬莢弾薬を使った武器が登場します。戦いの中で武器も進化したわけだね。スナイドル銃は、イギリス陸軍で正式装備になっていた銃です。これが日本にも輸入されて、戊辰戦争に使用されました。さらに高性能な小銃も日本に入ってきました。アメリカで誕生したスペンサーライフル、シャープスライフルですね。南北戦争で名を馳せた名銃です。ついにスペンサー様が上陸か。スペンサーライフルも金属薬莢を使ったライフルです。他のライフルと違って弾倉が備えられており、幕末期に入ってきた唯一の連発銃ですね。弾倉には7発の弾薬が装填できます。スペンサーだけは連射できる銃だったんだね。他の銃は単発銃ってことだ。スペンサーライフルは連発銃として歴史上世界で初めて軍用装備に正式採用された銃です。にしても7連発なんて反則すぎないか。確かに7連発は反則ですが、決して有利だったというわけではありません。連射できるだけに弾薬の消費が早いという欠点があります。おお、その弱点があったか。弾薬の数に限りがあり、補給が難しいので、あんまり連射するなと指導されていました。連射兵器なのに連射できないとは。それからスペンサーライフルは射程が短かったのです。ミニ鋭銃の方が圧倒的に長距離で効果を発揮しました。連射できるからって万能ではないということか。スペンサーは近距離戦に向いており、遠距離戦ではミニ鋭銃に劣りました。一方でシャープスライフルですが、これは元祖スナイパーライフルですね。ベルダンのシャープシューターで有名ですが、200メートル必中と言われた銃です。まさに狙撃銃。南北戦争では700メートル先の敵を撃ち抜いたという伝説があります。狙撃性能の高さで評判を得て、西部開拓でも活躍しました。こんなのが戊辰戦争で使われたというのか。そうね。ただ数は非常に少ないですね。スペンサーライフルに関しては5000丁ほどが戦いに使用されたと言います。シャープスライフルに至ってはほとんど数がなかったと言います。どの程度の活躍だったのか詳しくは分かりません。スペンサーもシャープスも以前に動画で解説しているよ。またボルトアクション銃も入ってきます。フランスのシャスポーやドイツのドライゼ銃です。ここでボルトアクションも入ってくるのか。日本に入ってきた数は不明ですが、そこまで多くないようです。幕府で数千丁、他の藩でも同じくらいの規模です。戊辰戦争でどのくらい活躍したのかはわからないですね。ふーむ、なるほど。これらのボルトアクションは1870年のフランスとプロイセンの戦い、仏戦争でも主力武器になっています。フランスのシャスポーは当時世界最高のボルトアクションライフルでした。ってことは戊辰戦争で使われた武器はほとんど外国の最新兵器と同じ水準の武器だったんだね。そうなるわね。後にシャスポーを参考にして村田恒吉が村田銃を発明することになります。日本にとってシャスポーは非常に大きな影響を与えた銃でした。村田銃は日本で初めての純国産軍用ライフルだね。
村田中も以前に解説したので、詳しく知りたい方はご覧ください。そういえば、日本軍の機関銃もフランスのホチキスに影響を受けていたの。こうやって見ると、日本の武器はフランスの影響が大きいんだね。確かにそうね。戊辰戦争期に入ってきた銃の中では、シャスポーは一番性能の高い銃でした。以上が、日本の幕末で使用された主な小銃です。このように、日本では江戸末期の開国をきっかけに急速に近代化していくのです。戊辰戦争は、普通に銃を使った戦いだったんだな。槍とか刀で切り合ってるのかと思ってたよ。銃が支給されていない部隊もあったので、刀や槍で戦うこともありました。また、ライフルだけじゃなくて、拳銃もたくさん入ってきましたね。ガトリングガンや野戦砲なども外国から入ってきます。そうなると、ティンベイとローチンを装備してるくらいじゃ、戊辰戦争では活躍できんな。ティンベイとローチンでは戦力外ね。飛空8波くらいできないと。何がおかしい？武器屋のお姉さん。幕末で使われた小銃についてのまとめでした。今までに解説した武器が多かったですね。今回はライフルだけだったけど、他にもいろいろあったんだよね。そうね。また調べてまとめていきたいと思います。というわけで、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。面白かったらチャンネル登録してくださいね。よろしく頼むよ。